皆さんこんにちは。星空写真家タイムラプスクリエイターの成沢博之と申します。本日は機材のレビューなんですけども、こういうのが届きました。こちらはですね、ホーリーランドっていうメーカーから出てる MERS400S Pro という機材なんですね。ライブ配信とか、動画の収録をするときにですね、 HDMI っていう規格の、端子からこうケーブルを使ってですね、映像を出力したりとか、まあ、それを録画したり、こうやってモニターに表示したりとか、そういうことをするんですけども、その時にですね、無線で映像を飛ばすことができるという機材です。有線を使うと自由に動いて映像をお届けするってことはできないわけですよ。なのでこういう無線のシステムがあるといいなっていうことで、私これね、実はちょうど欲しかったんですよ。で、欲しいなって思った時にレビュー依頼が来ました。ありがとうございます。じゃあ今日はこのホーリーランドの MERS400S Pro をですね、私がどういう風に使うのかっていうのをレビューしたいと思います。それでは行ってみましょう。レッツ開封。はい、発売されて結構経っている商品なので、まあ開封とかどうでもいいかなと思ってるんですけど、まあ、こういう感じですね。かっこいいですよね。こう色分けされてて、片方はこうカメラに接続して、で片方は、HDMI、 例えばまあ、ライブ配信をするパソコンだったりとか、録画する、外部レコーダーとかにつなぐわけですけども、この側はまあ無線で通信するんですよね。じゃあ送信機、受信機がそれぞれこう色でね分けられてるので、結構これどれが送信機受信機だったかなってね、割と分かなくなるんで、これはとってもありがたい配慮じゃないかなと、色分けされてるのはですね、思いますね。で、バッテリーはこのソニーの互換ですね、 NP970 っていうバッテリーが互換になってます。これソニーのバッテリーってすごいですよね。動画の用の機材って大体このバッテリー使いますからね。なんかちょっとワクワクするね、やっぱね、こういうのね。赤い方が送信側、トランスミッターですね。で、青い方が受信側なんですね。でーん。はい、こんな感じでですね、無線で映像飛ばせるっていう機材なんですよ。こうちょっとピントが合わないな。こうやってるで分かりますかね。今こっちのカメラで撮ってる映像をこっちに飛ばしてるんですね。こっちに映像が出てます。だからこの間は全く無線ですよ。何も線がない状態になってます。こっちがトランスミッターで、このトランスミッターとこのカメラをつなぎ、こっちのレシーバーですね、受信機をこのモニターにつないでると、まあこれはモニターじゃなくて外部レコーダーでもいいんですけども、こうすることで、まあこれどこに持ち歩いてもいいんですよね。こう持ち歩きつつ、こっちに映像を飛ばすことができると。以前はこれ野外で使えなかったらしいんですけども、今は野外で使えるようになってる。そのファームウェアのアップデートはもう終了したものが出荷されていますということで、私のところに届いたやつはファームウェアアップデート済みのもののようです。で、まあこういう状態でここにアクセサリー収がついてて、取り付けができます。ちょっとでっかいバッテリー今取り付けてますけども、後ろはですね、この HDMI 端子と、それからこのスイッチですね。スイッチがこう長押しするやつじゃなくて、こうペコッと普通に押すタイプなんですけども、ちょっと最初戸惑いました。で、ここに USB-C 端子がついているので USB 給電ができると。で、これ今の時点でですよ、こうやったら、あ、見えましたね。これ今の時点でちょっと遅延があるかなぐらいですね。このぐらいの遅延があるみたいです。まあでも十分実用的なんじゃないかなと思います。で、120m これ飛ぶらしいので、私このままちょっと1階に行こうと思います。音声もこのまま撮ってるんでね。はい、まあこれ映像がこの中でどういう風に映るかっていうのを確認してもらえたらと思うんですけど、こんな感じで見えますかね。はい、じゃあちょっと、いろいろなものが映らないようにこういう風に行ってみようかな。ちゃんと映像が飛んでるかどうかで、ちょっと下に行ってみますよ。映像飛んでんのかな、これ。音声もちゃんと飛んでんのかな。
奥さん奥さん、ちょっとこれ持ってもらえません？持ってもらえません？そのまま持ってて、そのまま持ってて、はい、映ってますかね。今、奥さんがご飯を作ってくれてます。 ごめんねごめんね、はい、映像届いてますかね。じゃあちょっと2階に戻ります。どうですかね、映像は切れてなかったかな。で、音声も今無線でもちろん飛ばしてるので、音声の方もちゃんと拾えてたと思うんですけど、はい、こんな感じですね。まあこういうことができますよという機材です。じゃあこれで何をやりたいかっていうのと、星空ライブ配信ですよね。私野外から実際に見える天の川とかね、星空とか、そういうのをライブ配信で見せるっていうことをよくやるんですけども、星空も動画で表現できる時代になってきてるんですよね。やっぱりその三脚に固定してこう動かすっていうのが通例だったんですね。だから星は見せれるけど、なんていうか臨場感がちょっと足りないなっていうのがあって、できればこれですよ、ジンバルに持って星空のライブ配信をやりたかったんですね。だからこの MERS400S Pro があればそれが可能になるんですよね。ちょっとこれつけた姿をお見せしましょうか。はい、今バランスを取りました。こういう状態ですね。これでこう歩いて星空の映像をこうお届けしたいというふうに考えたわけですよ。で、実際これ載せるとしたら、ここにカメラのここに載せるともうバランスが崩れちゃうんで、この辺に載せたりするのがいいかな。これ私ここにハンドルつけてて、ここに穴があるんで、ここにこういうアクセサリー集のですね、コールドシューアダプター、まあここにつけてもいいですけど、どっちがいいかな。でもいろいろ、あ、ここだと干渉するかな。つけれるようになるね。これ干渉しないね。大丈夫ね、干渉しないですね。で、これもうほんともうちょっと長いケーブルの方いいですけど、こういうふうにやればこのここで撮った映像を無線で飛ばしてライブ配信ができると。星空だけじゃなくてね、その風景っていうかそういう臨場感も見せたいから、まあ、これで歩きながら星空動画撮って、その映像をライブ配信で飛ばすと。いや、これねちょっと楽しみですよ。やってみたいですよね。ちょうど来月双子座流星群あるから、これ使ってみようかな。うん、とりあえずレンズの曇りが取れたんで、ジンバルを持って歩いてみようと思います。で、まあ今見える風景とその中でピュッと流れ星入ったらいいよねぐらいのレベルですけど、やってみたいと思います。ちょっと今持ってくるね。ふう、楽しみ。じゃあこれで歩いてみたいと思います。はい、いくよ。どう、みんな、これ今リアルですよ。リアルっていうか、これ撮ってるとコメント欄が見れないでね、こういうことをねやりたかったんですよ。こういう時にさ、ピュッとやるといいですよね。入んないかな、流星。はい、あそこに見える明かり星、あれ木星かな。木星が八ヶ岳のちょうど真上にいますね。木星が映っています。配信をしております。この温泉施設ももう営業終了して、だいぶ光がなくなりました。ジンバル持って歩いて星空ライブ配信してんのって私が結構先駆者だったりします。ちなみにこの辺にあるのが私の機材なんですけど、わかります？もうこれカバンもう真っ白ですね。これね、めっちゃ凍ってます。そしてここにあるのが一応私の今これ撮影してるんですね。天体望遠鏡と今日の配信ルームでございます。はい、今日の配信ルームでございます。じゃあちょっと空に向けますね。反対側もお見せしましょうか。
はい、ということで、ライブ配信の様子をご覧いただきました。たくさんの方にですね、双子座流星群のライブ配信見ていただいてありがとうございます。で、起きすぎかと思いますが、ちょっと目がですね、腫れました疲れとか、睡眠不足とかでなるらしいんですけど、ちょっとね、この数ヶ月忙しかったもんで、まあそれが来ちゃったのかなっていう感じでね、お見苦しくてすいません。これ治ってから撮ろうと思ったんですけど、なかなか治らないので、もう今動画を収録してるんですが、いやもうお若くないね気をつけないとこれからまあそれはいいとしてですね、こちらにあります、ここですね、今ここについてますけども、はい、ホーリーランドのマーズ 400S プロのおかげでですね、非常にライブ感のあるというか臨場感のあるライブ配信をすることができまして、私非常に満足でございます。で、まあ総括というかですね、実際やってみて、まあこれ対策した方がいいなと思ったことを3つ、ご案内したいと思います。まずですね、HDMI ケーブルなんですが、私配信の時ですね、ここ結構しっかりしたケーブル使ってたんですよ。ここのケーブルですね、なんていうかあんまり重くないやつに、変えた方がいいなと思いました。これが重たいと、まあ、バランス、ジンバルのバランスもそうなんですけども、なんかだんだんこうね、引っ張られて構図が変わっていくような感じになっちゃったので、ここの線を細いやつに次はやろうと思います。で、配信中ですね、実際どんな映像が届けられてるのか見れるのかっていうのが分かんなくなったんですよね。ですから、ここにですね、スマートフォンをつけました。実はこの MERS400S Pro ですね、専用のスマートフォンアプリをダウンロードすると、映像をここのスマートフォン上でですね、確認することができるっていう機能があるんですよ。ですから、あの、実際の映像をここで見てもいいですし、ライブ配信のね、映像、 YouTube の映像をここで見てもいいですしっていう感じで、実際はこうスマートフォンを見ながらこういう風に、やるのもいいのかなと、確認用でね。なので、こっち側に、今 MERS400S Pro を取り付けたような感じになってます。はい、どんどんごつくなりますねで、あとライブ配信して思ったのが、この三脚ですね、こう立てる時に、通常のジンバルはこういうミニ三脚がついてるんですけど、これ地面に立てなきゃいけなくなるんで、いちいちしゃがまなきゃいけないんですよ。で、それがね、非常に辛かったので、まあ、今これ対策しますが、ここにシースターズ Q1 というクイックリリースプレートを取り付けました。こう、私の以前の動画でも紹介した便利アイテムなんですけど、まあ、これをカチッとこうやると外せます。これをこのままこういうふうに乗せると、このままジンバルをですね、三脚に立てて、すぐ配信に切り替えることができるというような仕組みでライブ配信をやると、セッティングが楽かなと思いました。ここまで重装備になると、この三脚も結構厳しくてですね、もっとしっかりしたやつにしないといけないなと思うんですけども、まあ、この3つですねをクリアした上で、また次回星空ライブ配信でジンバルを持って歩くというようなことをやって、皆さんにお楽しみいただきたいなというふうに思います。はい、それでは、私の動画は今日は以上になります。あの、最後お見苦しくてすいませんね。ホーリーランドの MERS400S Pro を使った、まあ、レビューというかね、私だったらこういうことがやりたかった、こういう活用方法があるというような内容でお届けいたしました。私ライブ配信だけじゃなくて、オンラインセミナーもよくやるので、その時にもね、これを活用すると、まあ、見ているセミナー参加者の方がですね、こう飽きにくい映像をお届けできるのかなというふうに思いますので、これからも活用していきたいと思います。はい、それでは今日は以上になります。また次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ。したっけねー、どうもー。